話すことさえ面倒くさげにスケッチブックに走らせていた鉛筆の音振り向きもせず今はもうあなたのスケッチブックには私の場所などないのですか最初に声をかけてきたのがあなただったとそのことだけにすがりついてる私に向けてその横顔の眉のあたりが早く帰れと言ってるようで泣きたいけれど涙が出ない今はもうあなたのスケッチブックには私の場所などないのですか何本目かのタバコを飲み消しその度にふとこちらを向いて優しい言葉投げてくるかと今になってもその両腕を突然広げる私の肩を獣のように抱きしめるかと今はもうあなたのスケッチブックには私の場所などない